え、まずじゃあ体型動きます。慶応立はい、今日の文学部と経営と青学か、青学あ、行ってました。青学はい。さあ、むすチャンネルでさあ、はずや、はずきです。はい、時間ないです。はずき寝坊してきました。受験終わった途端もう遅刻です。はい、いやちょっと、すいません。もうだって今日動画出すっていう話になってたのにもう間に合うのかっていう話、私もうこの後撮影に行かなきゃいけないです。すいません、ちょっと言い過ぎます。はい、まずじゃあ体型動きます。形を見ますか。もちろんです。いや、形はちょっとあんまり手応えね。はい、いや、むずいよ、だってそう。え、文学部見ました問題。見たよ。むずかっ、なんていうか、設問がむずいね。だから文章むずいって言ってたけど、文章はって俺言語習得やってるから当然で、デュアリンゴも知ってるからデュアリンゴ知らなかったんで。そう、俺の動画に出てるからね、デュアリンゴ。でもデュアリンゴ批判されてるって言ってだからデュオちゃんとかさ、場面わかんないじゃん、はい、俺はデュオちゃんもわかるし、で案件やってるからさ、はい、案件動画でデュオちゃんの写真いっぱいやったもん俺。どの写真使うかって動画に。そう、なんか慶応のリンク送られてるのに電話していいですか。はい、親に電話します、はい、見つけろよそれぐらいって。慶応に行きました、はい、これは500票作詞忘れないで。いやー、さあ行きましょう。で、小どっちから来たい。小から、小、はい、はい、あー、いやー、まあーそう、やっぱ慶応は難かったっすね、うん、解いてる時。そして文学部、はい、あー、やっぱりね、総計甘くないからね。そうですね、いや、やっぱまあ分かったでしょ、マーチと全然レベルが違うってい う, そう、全然、ま、そうっすね、全く。だから多くの人が分からないで受けてるから、だからなんかさ、法政の方が難かったとか明治の方が難かったっていうわけの分かんないコメントが来るんだけど、それは全然自分が力がないからですよ。その法政の T2 っていうの方がむずいとか言って全然法政の T2 っていう刑法に来てたかな、刑法法の全くレベル違うのに。いや、難かったっすね、慶応。うん、そうです、そういうもんですよ、はい、それが現実です、はい、じゃあその他マーチ行きましょう。はい、立教ですね。立教のと文学部と、まあ、経営と文学部の共通、うん、ああなるほど、テストリオ。はい、だって一番自信あるやつでしょ、どっちも、うん、あ、青学も、まあ、青学もまあそこそこなんで、うん、なるほど、ね、まあとりあえず共通テストリオとかがちょっと見れて、ていはい、しました、うん、はい、はい、これですね、立教大学。はい、じゃあまず、わあすごい、ちょっとここ取ってます。はい、3つ丸上げ。はい、うわ怖っ。もうちょ、可能性ないやつから見てて、協定、協定ね、言ってたやつね、協定、はい、協定から、はい、はい、はい、A、B で、2つあるけど、これは一般、まあ、経営、一般ですね、どっちも、うん、経営の方、はい、ああ何これ、第3回とかいろいろあるんだ。そうですね、第4回まで補欠後。ああ、はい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 、あ、やっぱ経営は、うん、はい、難しいですね、国際経営だっけ、はい、はい、じゃあ、はい、全部やったやつですね、はい、3教科で、3教科全部受けたやつです。文学部だけそれがありますから、はい、それが、おお、受かった。いや、よかったっす。うわ、いいの、いそんなリアクションで。いや、まあでも、まあ、自信はでもあったんで、うん、なんて手応え的な自信は、うん、受かったよ、立教。よかったっ、今日受かりました。いや、そういう回避でも、大庭回避しました。よかった、立教か池袋。そうですね、うん、じゃあ高田のババコーデがいいとか。ちょっと高田のババコーデ取ります。そんな薄いリアクションでいいの。いや、ちょっと良かった。坂上田君、うわーって言ってました。受かってます、受かってますとか、まあ手応え的にね、そうあったんで、これはそうです、ちょっと受かってないと逆にめっちゃがっかりみたいな感じリアクションになってました。うわー、よかったー、ぶねー。うわー、あ。
で、じゃあ青学か。青学です。青学そうまだそうだよね、早稲田終わってないから入学手続きには、ね、いかないですね、はい、手続きはできないです。ちょっと青学は受かろうなんで。あ、出た受かろう、また出たよ、あれあいつ、はい、もういろんな人がいろんな、ウカロはこういう風に表示されるんですよとか、ウカロはこうですよみたいなの言ってましたけど、とりあえず、うん、いやよかったっす、よかったよかった、よかった。いやもう散々言われるようだったからね、もう全落ちだなんだってさ。いや自分もコメント欄見たんですけど、ね、うん、見るんだよねあなたね、あとメンタル強いから、ね、見るんですけど結構コメント、はい、辛辣、はい、辛辣わかんないとまずいなって思ってました。あの地震はどっから来るんだみたいね、すごい言われてたけど、はい、ログインもできないし日付も覚えてないとかどういうことだみたいに言われてたもんね。あ、行きました、ね、青学、はい、行きます、行きます、はい、あ、おー受かった、受かったよ、音楽も受かってます。いや、受かった、受かったよ、やっぱりできてたっていう、ね、感覚は合ってたんだね、はい、合ってたっぽいっす。いや、よかった、よかった、ちょっと写真、はい、撮って、ここよかった、よかった、ちょっと、何ですか、最初の方に自信なかったのだったんで、うん、明治と思って、うんうん、そうね、いやーよかった、青学と立教だったらどっち行くの。いやー結構迷いな、学部が全然、あ、文学部だ、両方、どっちも英米文学、英米だ、どっち、いや結構迷い、なんかもう同じぐらいじゃないですか、メンタチとかも多分、うん、結構そうか、どっちですか、皆さんどっちですか、ちょっとコメントでもなんか意見聞きたい、はい、まあ早稲田の発表までどっちも期限は大丈夫ですね、うんうん、それまでに、はい、青学だとあの渋谷、渋谷です、うん、で立教池袋、そうです、ね、まあ、どっちも立地はいいか、そうです、ね、立教の方が駅近、そう、まあ、歩いた時渋谷から青学歩いて、渋谷から歩いてもそんなに遠くはなかった、そんな遠くないんだ、はい、うん、もうカリキュラムとかこの雰囲気とかで、そうだね、確かに、まあ、距離的青学の方が近いか、そうだけど、行くからはそうです、うん、なるほど、それで、いや、ちょっと贅沢な悩みだね、贅沢な悩みだよね、よかった、いや、これでも動画どうしようかな、分けようかな、青学と立教両方分けるみたいなこともできるから、リアクション結構リース薄かった、そう、薄かったよ、どうする、もう両方、まあでもまあ両方1本で出しちゃうかも、はい、なんつうの、尺的に伸ばすわけにもいかんし、そう、まあ、あとこれでそうですね、早稲田北があれば一番最高、そうだね、じゃあこっから本当に悩まなきゃいけない、はい、でもまあマーチ行けたってことで8月からやっても、はい、毎日10時間勉強して、そうです、まあ、8月は塾とか行ってなかったので、うん、6時間ぐらいしかできなかったので、うん、まあ、9月ぐらいから、そうね、本格的にやって、そこから武田塾通って、はい、ルート通りにやってギリギリ行きました、マーチまで行きましたよ、行きました、ちゃんと参考書ルート通りよく行ったと思うわ、はい、マジであの最初のレベルめちゃめちゃ低かったからね、その担当先生からも結構早いよみたいな、進めるペースも、うん、早いかったね、はい、確かに見てたんでね、俺も総研目指すから、まあ、これぐらいでやんなきゃいけないんだけど、うんうん、まだこんな早い子はあんまいないよみたいな、そうですね、あんなにババババババって進みましたからねいやーよかったいやよかった、無事マーチ行けましたよ、はい、なんとか2個受かりました、はい、ということで、はい、合格しましたので、はい、これからまあ贅沢だね、まあ早稲田があるんですけど、はい、ただまあ相当難しかったからじゃあいよいよ次が最終回でございます、そうですね、結構先になっちゃいます、はい、3月1日だっけ、はい、ね、取れます、1日に取るしかないでしょう、はい、入学金もあるんで、そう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 、もうそれまでに皆さんがねどっちがいいのかっていうね、青学と立教、はい、どっちがいいのか、このコメントで、はい、とか見て、そう、自分も参考にしたいと思います、じゃあぜひあの、まあ、大学見てくれるいろいろ行って、はい、今東京にせっかく来てるんだから、はい、立教と青学今日回って見てきてください入れるんですかキャンパス、知らん入れないかもしれないね、確かにね、今入試の時に学校雰囲気みたいな見てきたんですけど、どっちも結構雰囲気は良かったんですよ、そうだね、今そっか、立教に取材に行った時も確かにチェックされたわ、チェックされました、うん、立教の一般人、一般人一般人って言うか在校生じゃないみたいな、そうそう、だからなんで来たのかとか、
あ、そう。それでだから入試課に呼ばれてきましたみたいな。ああの動画2年前ぐらいのやつ。そうそうそう。あれ、はい、という感じでございました。おめでとうございました。はい、よいしょ、ありがとうございました。できました。もちん。よし、OK、じゃあすぐ編集しなきゃ。